はい、どうも。今回はですね、予告した通り、ドアミラーを取り付けようということでやっていこうかなと思うんですが、やってしまいました。というほどやってしまったわけではないんですけど、リアワイパーの部品も、まだこの工程では取り付けることはしないんですけど、切っちゃったんですよ。なので、せっかくなんで、こういう時はどうしたらいいかって話をしようかなと思います。リアワイパーの部品ですね。だいぶ先です。ボディ、リアの組み立てっていうところまでだいぶ先になるんですけど、こういう時どうしたらいいかっていうと、例えばこういう小さい部品だと、なくしちゃったりする可能性もありますよね。なので、もし例えば先に進んでってみた時に、これどこでつけるのかな？どこでつける部品だったのかな？って言って確認してみて、周りに何もついて、いないとか、つける用事がない、つけることがないとかっていう時は、もう先につけちゃいましょう。周りに例えば何か別のものがつくことが、つく場所があって、ちょっと先に進んでからつけれるのかな、どうなのかなっていうわからない時は、もちろんこれはなくさないように、壊したりしないように保管しておくのが一番です。ただ今回は特に周りに何もつくものがないので、先につけてしまいます。で、さっきね、こうやってね、つけようかなと思って見てみたんですけど、このワイパーの取り付けるダボっていうんですけど、取り付けるダボに対して穴が細いんですよ。で、普段だったら自分ここもうピンバイスで穴開けちゃうんですけど、今回はそういうピンバイスとかは使わないので、こういう時どうしたらいいか。このダボの部分が入らないんですよね。切っちゃえ。切っちゃいます。なるべくきれいに切っちゃいます。で、ちょっとだけ悪さ、ズルします。ちょっとだけズルしますけど、ちょっとね、時間的な都合でね、ちょっとズルしますけど、ここはね、流し込みは使わない方がいいんですけど、流し込み使っちゃいます。流し込み接着剤って、いろんな場所で使えるんですよ。で、ただ気をつけないといけないのは、すごくサラサラなので、流し込みっていうぐらいなので、変なところに垂れてっちゃったりすることがあるんですよね。そういうことがあるので、ちょっと注意は必要です。はい、つけちゃいました。で、このリアワイパーの部品なんですけど、説明書見ると、助手席に向かって伸びるようにくっつけろってなってて、で、このね、デカールを貼る3面図、あ、じゃあ4面図か。4面図だと、運転席側の方に伸びるようにくっつくようになってるんですよね。どっちやねん。どっちでもいいと思います。そこはね、あんまりね、気にしなくてもいいかなと思います。もしどうしても気になるんであれば、例えば BNR34、リアワイパーとかで検索してもらうと、リアワイパーの画像とかが出てくるかなと思いますので、そういうのでね、見てもらうといいんじゃないかなと思います。では、本題のドアミラーの方を取り付けていきます。ドアミラーの部品、今回はメッキパーツです。メッキパーツはですね、説明、だいぶ最初の方にね、ブレーキの部品のところで説明させてもらったんですけれども、この、タミヤセメント流し込みタイプ、これでは接着ができませんので、この模型用セメダインハイグレードを使います。ミラーの鏡面部品と、ミラーが別体になっているキットが最近はほとんどですけど、中には、鏡面の部分と、ミラー本体とか一体になっているキットもまだまだあります。そういうのに関してはね、別にこれは気にしなくてもいいんですけど。じゃあですね、塗っていきましょう。やっていきましょう。よいしょ、よこしょ。このミラーとか、例えば左右対称になっている部品とかだと、こういうふうにね、なっていることがあります。例えばこれだと、左側のミラーが
51番のミラー本体部品、鏡面部分は18番が左側っていう意味です。こういう時はね、カッコになってる、カッコで入ってるのは右側は19番の鏡面部品で、ミラー本体は52番の部品ですっていう風になってることがあります。左右が同じ部品だったりすると、例えば左51って入ってあって、カッコで51で同じ部品ですよっていう表現がしてあったりすることがあります。ではまず左の部品を作りましょうか。51番、はい、切り出しました。でここはね、思いっきり見えるところなので、ゲート処理はしてあげた方がいいかなと。で例えば今回はボディの部品とミラーの部品が共通なので、共通のカラーなので、成型色なので気にしなくてもいいんですけど、キットによってはミラーの部品が白でボディが黒とか、黒はなかなかないな、例えば銀色とか、その逆パターンとかあったりとかします。そういう時は、でミラーだけ変な色になっておかしいなっていう時は、自分で普通に塗装する時もよくやるんですけど、ドアミラーを実際塗装するときは艶消し黒で塗っちゃったりとかするんですよ。18番、なんでかっていうと、個人的にね、ドアミラーが黒だと車がね、引き締まって見えるように思ってるんですよね。なのでそういうことがあるので、自分はね、結構ね、艶消し黒に塗っちゃったりとかしますので、例えば油性マジックで黒を使ってますんで、黒で塗っちゃってもいいと思いますし、最近のスーパーカーっぽくね、ボディが白の成型色でミラーが変な色、でも赤は乗らないんだよな。絵の具の話になっちゃうので、その辺はまた今度します。でこれね、上下があったりとかしますので、ミラーの鏡面部品はね、どっちが上になるのかっていうのを確認して、模型をここにちょっとちょっと感じで塗っちゃいます。はい、できました。まだ乾いてはないですけどね、もちろん。で、車の、これもね、またね、車のキットによっての話になっちゃうんですけど、フェンダーミラーの車とか、あとは、ミラーの足がすごく細い車のキットっていうのはやっぱりあります。そうすると、例えばね、これ見たくね、ミラーベースがしっかり広い面積でつけれればいいんですけど、そうじゃないときは、フェンダーミラーの場合だとね、どうにもできねえんだよな。自分はね、最近ね、ピンバイスで穴開けて真鍮線刺してってやってるんですけど、例えばね、そういう時はね、本当はやっぱピンセットがあった方がいいです。で、ここにね、こうやってとりあえずつけた状態で、流し込み接着剤とかを流し込んで、とりあえずひたすらね、こうやってね、乾くまでね、テレビ見たりするんですよ。そうやってやるしかないかなと思います。自分もね、その真鍮線仕込むようになったのはここ2、3年なんですけど、そうなってからなので、それまではね、そうやってね、プルプルしながらね、取り付けてました。で、これ、取り付けますけど、これもね、ミラー本体が重さがあったりとかするので、乾くまでにね、ポロって落ちてきたりするんですよ。もしここでバリがあったりしたら、ちゃんとバリとか処理してあげてくださいね。ここもね、多少はみ出てもいいやぐらいの感じでいいんですよ。で、つけるんですけど、ふとした瞬間に、これがね、ミラーの重さに負けてね、ポロって落ちてきたりすることがあります。その時は、このワイパーの時に話をしたみたいに、こうやってね、ミラーがね、ちょうどいいバランスになる位置を探して、ちょうどいいバランスになってねえや。
ちょうどいいバランスになる位置を探して、こうやってね、こう何かにね、こうやってね、支えてあげてください。こうやってやって乾かしてあげれば、ああ、落ちた、ああ、落ちた、ああ、落ちたって接着剤でこの辺がベタベタになることも少なくなると思います。ゼロではないとは思うんですけどね。そうやってね、やってあげることで、ちゃんとね、綺麗に作ることができるようになるんじゃないかなと思います。ではですね、とりあえずミラーのところまで来ましたので、次回はですね、いよいよこのメッシュの取り付けっていうのをやっていきたいと思います。これはね、そんなにね、めんどくさくはないかなと思うんですけど、慣れるまでめんどくさいかな。自分は正直言ってこの項目苦手です。嫌いです。というわけでですね、今回はですね、とりあえずドアミラーの取り付け方法について、と、あとですね、例えば部品を先に切っちゃった時どうしたらいいかみたいな感じの話をさせていただきました。ご視聴いただきありがとうございました。